はい、どうもしろです。お疲れ様です、店長でございます。今回ですけども、東京に馴染んできた店長にやっぱり見た目も変わってほしいなって思ってるんですよ。今回やりたい企画っていうのが店長ギャル化計画です。言いたいことはいろいろあるんやけれども、はい、だいぶ間飛んだよね。いや、やっぱその東京って言ったら渋谷あるわけじゃん。渋谷原宿、あ、渋谷原宿ありますね。ギャルの聖地というか、お前も兵庫におった時はそんなちょっとおしゃれなメガネしてなかったもんな。黒縁のズボメガネみたいなのしとっただけやのに、ね、お前ちょっとカリスマですみたいなメガネしてなかったもんな。やっぱ渋谷の色を受け継いじゃってるというか、勝手に入ってくると渋谷が。店長もだから一気に変えることで、さらに渋谷の文化、原宿の文化、東京の文化っていうのを体に入れていけるんじゃないかと。だか見た目変えないともダメです。で、今回、はい、店長のギャル化計画に力を貸してくれる助っ人がいます。もう今ギャルといえばこの子っていう伊藤桃ちゃんです。お願いします。どうぞ。お願いします。はい、ね、お願いします。店長多分ね、知らないと思うんですけど、知らない。ギャルの中じゃトップを走ろうとしてるというか、走ってますもん、ほぼほぼ。ギャルの中でトップってどういうことなの？最強なんですよ。ホモサピエンスのメスカの中でトップって、はい、めっちゃ強そうやね。はい、渋谷の最先端ですよ、簡単に言うと。15歳だけじゃなくて、別に20歳になってみたからでも、こんな人って変われるんだっていうのを店長越しで見てほしいんですよね。俺からしたら30、40、50になって、まあ、言ってみればこのような感じに変化させていただけるわけですよね。まあ、ここまでは続いてこれはさすがに変わらないです。ここまでは変わらない。ぶっちゃけ店長ギャルにするってめっちゃむずいんですよ。そもそもギャルはこの体型いないんで。本番だ、ボギーやろなお前。とりあえずじゃあ最初は美容室予約してるんで、今時のイケてる男の子が使うような美容室予約してるんで、一旦そこ行きましょう。それで店長を変えてもらってる間に服を選んでくるんで、で完成と。とりあえず行きましょう。はい、店長、はい、やってきました。アクロスグランド X という美容室、ここで店長生まれ変わってもらいます。あー、どうしようかな。もう家庭菜園並みに家でしか散髪したことないやけど。いや、でもここでやっぱね、うちがやるぐらい多分男前になると思うんで。マジでギャル王やけど。ギャル王ってやっぱかっこいいっすよ。そうギャル王はかっこいい、かっこいい、うん、かっこいいんすよ。なんかすごい冷たい目をされてるような気がする。大丈夫、行きましょう。じゃあどうすか、おしゃれでしょ。いつかわしくないんやけれども。お願いします。スタッフ見てください、イケメンばっかりでしょこれ。ほら、イケメンばっかりやわ。ほら、これほら、これ見て、ほらこれ。お願いします。こんなイケメン揃います、スタッフに。どうしても俺がこの中入ると平均年齢が上がるじゃあ店長をギャル王に生まれ変わらしたいんですよ。あ、そうなんですか。ギャル王に無言になったり見逃さへんかったら、今このお兄さん、え、無理じゃねみたいな顔したよ一瞬。まあぶっちゃけ無理なんですけど、うん、まあ一応ちょっと今回誰が担当してもらえるんですか。一応僕が。お、いいっすか。はい。俺姫路やったらこんな耳にゴルフピンが刺さってるって初めて来たよ。確かに、確かにゴルフのピンが、これはトレードマーク。ゴルフのピン刺さってる、確かに。どこでもスイングができるみたいな。じゃあちょっと店長座りますか、一旦オペお願いします。もうこれオペレベルでしょ、だって。もうちょっとね、素材も生きてるんやで、ね。よろしくお願いいたしますね。こんな財物みたいな素材やけど、ギャルになるの。いや、ギャルになります。手が笑ってないけど。ちょっとギャル王なんで、店員さんのギャル王をそのまま表現してもらったら、店長を使って。結構正直どんなオペも引き受ける。どんなでも大丈夫です。どんなでも大丈夫、はい、一応時間が2時間でどうなっても大丈夫です。すいません、当人覗いて話を進めるのやめてくれへんか。もう最終多分もう坊主にしちゃえば元戻るって考えたら、多分何でも OK と思うんで。一回もう体預けましょう。ゴルフピンのお兄さんに体預けましょう。店長らしいんで、あ、どっちも店長じゃないですか。店長、店長って。よろしくお願いいたします。ジャンル全く違うけども。うちの店にあなたみたいなおしゃれな人は来ないけど。じゃあ僕らは一旦服探し行ってくるんで、店長お任せします。はい、よろしくお願いします。お願いします。お手柔らかに。店長、じゃあまた連れ戻しに行きます。はい。任せください。パパ早く帰ってきて。じゃあよろしくお願いいたします。ちなみになんですけれども、はい、何をされるんですかね、僕は今。まずカットですね。現状今短いんで。そうですね、この前ごめんなさい、バーバー妻で切ってしまった人なんで。で、どんな感じされるんですか。そうですね、まあ、短いので、うん、上げちゃった方が絶対かっこよくなるんで、上げのギャルでいこうかな。じゃあカットはそう上げていく、うん、で、カラーなんですけど。あ、色ですね、はい、はい、何やってもいいですかね、逆に。うん、何やってもらってもいいですよ。僕やったんですけど、はい、よ。あ、ちなみに僕今まで40年生きてきて止めたことないんですよ。あ、そうなんです、ね、人生初でございます。初めてなので優しくしてる。あ、わかりました、はい、おしゃれな感じでメッシュ入れていこうかな。あー、なるほど。時間はまあ2時間なので、うん、収めるくらいの感じで。、はい、
わかりました。やっていきます。でもね、僕ご存知かどうか分からない、カードショップっていう、ああ、なんか体験させていただいて、ありがとうございます。僕も人形カードとか、あ、そうなんですか。ブルーインスタンドで、なんかそういうの活かせたりとか。あ、そうですね、考えてるものが一つありまして。ほう、考えてるものが一つある。はい、遊戯王の好きじゃないですか。うん、その模様、模様、遊戯王の模様、何ですか。裏面のカードをペロッとめくった時にあるこのなんか渦巻き模様みたいなのが僕の頭に、つむじが一つ増やしておきますよみたいな感じになるんですか。いや、そんなことはないです。あ、そんなことはない。そんなことはなくて、はい、ここら辺にぶっ刺せたらなと。ぶっ刺す模様をちょっと描いてみようかなと。あ、模様を描く。じゃあ、あとお任せいたしますんで、はい、よろしくお願いいたします。はい、今回ですけども来たところがバンキッシュっていうお店で、ここやっぱギャル王、ギャル王が最近来てた。へえ。じゃあここでちょっとね、店長の服選んできて、あ、これとかマジでギャル感すごいやん。クローズとかで着てるのすごいな。これ犬の塔やん、これ犬めっちゃ派手やな、これ。ガチ系の、はい、こんな感じでね、店長ギャル王にすべく服選んでおきたいと思います。はい、買い物終わりました。バンキッシュで大量にアクセサリーとズボンとか、あともう服全部ね、もう全身コーディネート。じゃあ今からアクロス戻りたいと思います。はい、では店長の髪の毛セットと髪のカラーとかいろいろ全部が終わったということなんで、はい、今からマイスさん店長とも見に行ってもらって。ああ、俺が先に。まあ一応ね、初見でどんな感じなのかで、もうプラスこれを着てもらって、あ、服もね、多分サイズは全部着るはずだから、その状態でこっちに連れてってほしい。了解です。めっちゃ楽しみやな。さっきその店長さんみたいなのが来てめちゃくちゃ変わってるみたいな、相当期待できるようなこと言っとったから、確かに。ちょっと俺、新しい店長に出会えるんじゃないか、ほんまにお手元かにも来てんやろ。お疲れ様です。おっ、店長どうよ。ちょっとなんかめっちゃイカつくなりましたね。そうやろ、はい、由比ヶ浜あたり味噌やろ。まあここは最初僕だけ見てこいって言われて。ああ、なるほど、はい、なんかすごいっすね、マジで。どうよ、いかついっすね。どうよ、なんかえ、メッシュっすか。メッシュです。やばいっすね、このイケイケ感。はい、イケイケ感。ちょっとお昼のここら辺でこれチャンポイントやから。あ、すごい、これ、え、ご風景ですか、これ。そうですよ。そうなんですか。はい、見ようによったらなんか僕が見たり見てるんですけど。あ、これ、光のご風景。そうそう、サンターン俺行動できないから。それがサイクロンで待ってくれない。でもなんか社長感増しましたけど、はい、いかつい、成金の、うん、みたいな感じの。なんでお前らの表現ってさ、一つ一つ印象が悪いの。もうちょっとプラスの印象を持ってくるような言葉を選んでくれ。あ、本当に。あの IT 企業のさ、急激に成長した、これから上場しようとしてとかさ、そういう例えはないのかね、君には。いないです、こんな人は。ああ、そう、そういう上場企業の役員にはこんなやついないです、ね。おるかもしれへんやない。ちょっと頑張って探してみや、お前。でももうちょっと印象が大きく変わりましたね。でしょ、はい、もう。で、店長、今からじゃあこれ買ってきたやつを全部着替えてもらって、そのフルセットの状態でヒカルとモモちゃんのとこまで。ギャルオっぽい歩き方もやった方がいいんじゃないですか。どんな歩き方がいいんじゃないですか。ギャルオっぽい歩き方ってどうやるんですか。いや、どうやる。あります、なんか自分で言っとって、ここなの。あちょっと、じゃあ行き行った感じですよね。要は重心をなんかちょっと隠ればいいわけだ。やろうじゃなくて、IKKO さんやろうよ。はい、店長、着替え終わりました。すごいっすね、ちょっと多分モザイクかかってるんですけど、もう別人っすよ、マジで。なんか店長ってあんだけ陽キャではないじゃないですか、どっちかって言ったら。あ、超陰キャ。超陽キャっすよ、今。どうどう、今から何倍行く。俺ら結婚してるんやでっていうことを黙って何倍行く。すごいイケイケ感出てましたけど、でやろう、もう別人っす。やろう、もう俺もね、はい、今心の中が晴れ渡ってるような気分や。実にハイな気分ってやつだよ。やっぱりな、ちょっと違うんですよ、気分的に上がります。あ、気分的に上がるね。もう今俺ここに何時間持って歩きてます。ヘイヨーとか言いながら。でも若くなりましたけど、本当に若かった。ぶっちゃけめっちゃ若くなりましたよ。そうやな、あのこのズボンがねポイントやと思うわ。こんなパンツな俺大阪以外で見たことない。よーっとったなこれ。確かに、でも合ってるんですよ結構。トータル的に見たらこれって1個で見たらめっちゃ恥じゃないですか。でも統一感あるんで今普通っすよ別に。あるか。ありますね。ここに鏡あるけれども、俺なんと自分のさ、はい、パンツに関してはこれ俺今すぐやつの顔に叩きつけて、そのままこうやってギュッと締めたい感じ。じゃあ、まあ、とりあえずもう完成したんで店に行きましょう。じゃあ店長準備できた。はい、できてます。ぶっちゃけどう、ぶっちゃけ超陽キャになってます。陽キャ。はい、もうなんか全然別人です。本当に別人。楽しいや、ちょっともう早く見たいな。いや、マジで多分やばいと思うんです今回の。ビビレンボーぶり。そんなに。いや、ほんまにビビレたもん。ちょっとじゃあもう登場してもらっていい。店長お願いします。しょうがないな。
そうやで、サイクロンで終わんないの暴れ出すからな、俺今だったらまだ3ターン内でお前抑え切ることができるけどなすげえ。マジでこんなのあるすごい、すごいどこにしかできますでもめっちゃ押されてるなんかおるよね、もういや、全然おるいますよねおるよこのネックレス見てる若者して溢れるあもうできればね、ヒカル君、タイのブラサンも欲しかったなあー、えブラサンある、えブラサンある、あ、ちょっとこれ、店長、カメラそうあ、しかもちょっと評価だけあ、合うじゃん合わせてきたもう問題は、俺のこめかみセットするのにあって口が痛むかもしれない大丈夫です顔がでかいからどうよちょっと笑ってます、ちょっと違いますねちょっと違いますそれは違いましたギャグに乗っちゃってますどうパパがこんなんやったらどう思いますでも俺もね、ハワイとかに行く張り金のお父さんみたいな、もう怒りそうじゃない、この人。でもほんまに悪くないっすね、そう全然いいっすよ。いや、俺ね、カミオフルで乗せてくれたやん、これワンセットですみたいな感じで、その時に、いっちゃん最初に出てきたのがこれやん。渋谷にまで来てよくこれ見つけたなって思った絶対これ光るやろって思ったこれはでも合ってるんですよやってるっすねこのやっぱりシンプルで後ろルブタみたいなめっちゃ可愛いすごいやろこれ俺入った瞬間攻撃力3ぐらい上がるいやでも全然身長もあるんでいかっていいっすねあー褒められてるんだとか分からへんけど思ったよりもねなんかねこれがね肌触りが良くて腹が立つすごい俺の足回りを優しくガードしてくれてるから髪の毛もちょっとおしゃれじゃないちょっと無駄におしゃれ白はやっぱいますですねゴルフ券走ってるやばいっすねこれすごいなゴルフ券かってるちょっとねお世話になってるよ確かにこれすごいなすごい生きってるように見えるやろ店長成功じゃないですか超大成功じゃないですかこれ本当に超生きってるように見えるけれども本音はバンビやからね若く見えます若く見えます一気になったじゃあ言わせていただきますわ一応ありがとうすごいでしょ一日でここまで人って変われるんだっていうすごいっすね、うん、そうやね、今コロナだからすごいね晴れ日が歌ってるぐらい晴れやからでもあれですね、若者とかやったら、うん、地味な子でも一日でこういう美容師とかちょっと変えるだけで変われるあ、まあ、そうやね、俺ですらここまで慣れてんねんから、はい、若さが売りの若者やったらもう誰でも今からよ、兄ちゃんちょっとみんなでナンパ行こうぜみたいなこれすごいな。いやびっくりした。いやね最初ねこれ見た時ねこれの次に出てきたのがこれなんで靴はあどっかラファエルサチレみたいな靴やなって思ったんやけれども、はい、次これを見た時にあ思ったより地味だもんって言ったらでも結局ふざけついてもあれかなっていうのがあったんですね、うん、でおもちゃんがこれとこれ合わせたらいいっていうのでチョイスしたんありがとうおもちゃん、はい、あれ取ってめっちゃ気に入ってるんですこれねこれから夜になったらウォーキングに消させてもらうそうそう近所のおもちゃがこんなことまた怒らしいですよおもちゃのお気に入りはこれねおしゃれやな確かにおしゃれな色をちょっと見せたい、うんうん、ありがとうおもちゃんこれ今度は農作業で作ってますよ汚さないでください。汚さないでください。めっちゃピカついから。怖いよ、こんなん。うちの親父、大体怖いこれやから。これにベトナムの人がかぶっては三角のボールでもどうぞ、ネット的にはこれありなんです。個人的にはありなし。なるほど、普段の感想言っていい、はい、ズボン以外はありやん。あー、マジっすか。あ、足元以外もありやん。結構おしゃれな感じだと思うんですね。若者はおしゃれと思うんですよ。あの、ごめん、ファッションリーダーにそんなこと言われたら、もう俺何も返せない。大成功やな、大成功、マジで。いや、すごい。世のパパさんたち、娘がそろそろ口を聞いてくれないって悩んでたら、これを見てください。もっと口を聞いてくれなくなる。お父さんがこの格好しとったらどう思う？本音言ってみ？やめてって言っちゃうかもしれない。ほら、ごめん！真顔やったからね、今。いや、まあ、それはやめてほしいっすよ。うん。今俺はね、カメラで映らへんかったかもしれんけど黒目がね、すっごい左右多いよだからはい、というわけでね、ギャル王計画、大成功ででも、いらっしゃってますギャルではないまあまあ、それはもう年齢的なこともあるんでギャル王子ギャル王子ギャル王子って新しい文化ですギャル王子さんそれストレートにさ、おばさんって言ってくれた方がまだいいぞなんか
ゆうゆうとかが出てきそうな感じします。あーすごい。あー確かにゆうゆうが似合う。なりきん感がやばい。ここら辺にキャバ嬢超えてるの。言ってるおっさんな。おるな、すごいおるな。金持ちのその感じですね。ボーラーすごい出ましたね。若返りましたよね、本当に。なんか匂いも出すと言うてるな。何してられたらここからね。普段店長が匂わへんフルーティーな匂いがする。そうやろ、ちょっとね、だいぶコカ・コーラだったから若干豆乳になってる。本当にいけてます。知ってるからな、さっきのやつ。忘れてないからな、ほんで。行きたいけどいけてるって感じ。行きたいけどいけてる。ビフォーよりは全然こっちの方がいいですよ。よっぽどビフォーがダメだったんですよ。よっぽどダメだった。じゃあ、パパと一緒に街に行くから。やだって言ったのか。世の男性陣、勘違いしちゃいけないよ。年相応ってものがこの世にあるからね。変な欲を持っちゃダメだよ。出ないと真顔でやだって返されるからね。あれ新宿さん出てきたよ。確かに縮まってんのか。お前から言われてる言葉一言たりとも褒められる気せん。マジで概要欄の方にももちゃんのツイッターインスタグラム貼ってるので、うん、ぜひ飛んでください。そして店長の YouTube チャンネルも貼ってるんで、そっちの方で有楽者の従業員の反応プラス奥さんの反応言っとくけど、俺このまま今からこの格好で新幹線乗って帰るから。それでチャリンコ越えて店まで行ったら前回ドンキで買ってもらったあのリュック背負って。あーいいですね。だからまあ概要欄の方もぜひ見てください。じゃあ僕はこれで終わります。ありがとうございました。もうできればこういう企画はさ、2ヶ月前に行ってくれないかな。しばらくこれで行きます。行かざるを得ないやろ。行くんですかこれ、しばらく髪型。戻せない状態にしといてな。しばらく行くんですか。真顔で行くのもずっとないか。戻ることは戻ってるんですよね。今日もね、これどうしますかっていうか、まあ戻すときは戻ってきてはいいですからねって言われたから、つまり俺はね、今からねこの状態でおるかゼロになるかどっちがしたら。じゃあこの状態維持する。嘘や。しばらくは楽しみ。寿司の人はお寿司何皿食べるのかっていう検証、これやってきたんですよね。回転寿司やったら本当に100皿超えるぐらい食べるんじゃないかと。よろしくお願いします。やっぱ本当になんか力士感出てます。やっぱ大きいですよね。大きいですよ。自分では感じたことないんですけどね。ほんまに早くなんか淡々と食べちゃうよね。完全な締めじゃないですか。寿司、ラーメン、寿司っていう、こんないけます。これ会社みたいな感じだな。まだこれいけます。さっきから結構食べましたけど、もちろんラーメン食べてから全然止まらずにすごい行ってますけどね。マジで。